So high, I can almost touch the sky. I am so done. One more drink and I might die.ちは、森猿さん塗ったやつ。あ、それ光具合が最高。すごいこれ何で？ナイフで？すごいね。硬かった。あっちは蓋ができて、ほんで横のメッシュになって。
これでトークわかるって今日誕生日今日誕生日ですか？ありがとうございますありがとうございますあ、そう味の素のまだこやった餃子配達行きますよいえ